Lexel presents。 皆さんこんにちは、奈良橋明です。 Lexel presents アントラーズリポートプレイヤーズエディション、今回のゲストはなんていうかこう不思議な縁でつながっているというか、まあ、個人的には、まあ、おじさん的にはこう甥っ子のような感覚で見てしまっている、可愛い後輩が来てくれました。お願いします。お願いします。座ってください。お願いします。今回のゲストは曽村美月選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。これを知ってるサポーターは少ないかもしれないんですけど、はい、まあ、さっきも言ったように、まあ、おじさんと曽村選手は、まあ、不思議な縁につながってるというか、はい、まあ、小学校から、まあ、高校までずっと、まあ、仲良かったというか、まあ、こう千葉県の選抜チームでまあ、チームメイトがいたんですよ。まあ、それ一つ下の後輩で、はい、まあ、その後輩が、まあ、実は染野選手の、まあ、高校時代の、まあ、少子高校の恩師の坂部の監督ということは知ってました？実は知らなかった。知らなかった。はい。ああ、じゃあおじさん一人で気合入りまくってたっていう。ああ、じゃあそうなんですね。もう監督からもあんまり情報は、あ、まあ、はい、聞かれなかったです。入ってなくて、はい、まあ、だからそういう僕はなんかもう縁があるというか、まあ、すごくなんかこちらが勝手になんかすごい親近感をこう染野筋湧いてて、まあ、本当今日はなんだろうな、こういつも以上にラフな感じで個人的に話しちゃうんですけど、そこら辺は大丈夫ですか？大丈夫です。大丈夫ですか？はい、ありがとうございます。まあ、ということで話はガラッと変わるんですけど、はい、まあ、染野選手もプロ3年目、はい、ですよね。はい、っていうことで、まあ、今シーズンにかける思いは強いと思うんですけど、どうですか？あ、そうですね、うん、やっぱ1年目は試合に関わる回数っていうのは多かったんですけど、2年目はなかなかこううまくいかない、期間っていうのがあったんで、やっぱ3年目に対する思いっていうのは本当にすごくあるので、今年は絶対活躍して、うん、自分はちょうどオリンピックの、あ、はい、うん、年なので、はい、そこもしっかり狙いながら試合に関われればいいのかなと思ってます。まあ、あとはあのもう一つなんですけど、これまあ、この番組が今シーズンで5年目なんですよ。はい、まだ、あ、そんなのせい3年目ですよね。はい、もうこの番組先輩なんですよ。ということで、もちろんこの番組の存在は、あ、知ってました。お、はい、ありがとうございます。はい、見て見ました。何個か、はい、何個か。そうですね。誰松村選手、はいはいはい、やった、見えました、ね、あとは、うん、そうですね、松村選手だけですねそこだけで。そうですね、はい、わかりました。まあ、でも見てくれてる、まあ、存在を知ってるっていうことで、はい、この番組は、まあ、サッカーの話はもちろんなんですけど、まあ、その前にチームメイトとか、まあ、クラブ関係者とかいろいろ取材して、まあ、サポーターの皆さんに、まあ、素顔の染野選手をより深く知ってもらおうというメインの企画なんですけど、そこら辺は大丈夫？大丈夫です。はい、なんか聞いてほしくないなっていうのをこうあらかじめ言ってくれれば、それは全然ないです。それも聞きますけど大丈夫ですか？はい、大丈夫です。大丈夫ですか？わかりました。あの爽やかな笑顔の下に隠された本当の素顔はどんなものなのか、その辺の話を中心に聞いていきたいと思います。よろしくお願いします。というわけで、リキシルプレゼンツアントラーズリポートプレイヤーズエディションスタートです。リキシルプレゼンツアントラーズリポートプレイヤーズエディション、今回はその五木選手を紹介して始めます。ということで、これは番組恒例なんですけど、まあ、染野選手と呼ぶとなんか番組が硬くなっちゃって、まあ普段の小色選手から呼ばれてるこう、はい、まあ、相性というか、まあ、そういうのでおじさん的にはこう進行していきたいなと思うんですけど、よろしいですか？はい。普段なんて呼ばれてるんですか、選手？そう、選手からは染野って言われて。染野？はい、なんか名字でプロ入ってから染野って呼ばれるじゃないですか。そうなの？はい、昔から仲いい人たちは五木が多いんですけど、うん、まあ、でもプロに入ってから染めなんで、
染めで。染めでいいですか。染めでお願いします。わかりました。はい、呼び名も、まあ、決まったところで早速このコーナーに行きたいと思います。題してチームメイト関係者に聞いた染野いつきのプライベート情報。第5位、普段は何を考えているのかよくわかりません。第4位、サッカー以外でこだわりはありません。第3位、実はインドア派です。第2位、上下関係はあまり気にしないタイプです。第1位、一番のストレス解消は寝ることですということですが、まずは第5位、これはですね僕も知りません、はいはい、某選手からの情報なんです、はい、僕も知りません。普段から、まあ、今もそうですけど、はい、ニコニコしてるんだけど実は何を考えているのかよくわからないということなんですよ。これはここそう心当たりあります。まあ、結構こうなんていうんだろう、変わってるねとは言われているんですけど、うん、自分もあんまり分かってないんですよ、うん、まあ、同期の松村、うんうん、松には結構人に興味を持ってなさそうって言われて、そういうこと、はい、だから多分それでもうちょい人に興味を持とうかっていうのはよく言われたりだしますそれ同世代に言われてるでしょ。あ、はい、そうだから多分そういったところで多分何考えてるか分かんないし、うん、多分一人で行動するのも好きなので。染めからこう基本的にこうグイグイ行く方じゃない。あ、行こうじゃないですね。じゃあどっちかっていうと来てくれた方が、来てくれたら自分もこうウェルカム、はい、ということです、はい、第4位です。サッカー以外こだわりがありません。いやでもこだわりはそうですね、まあ、あんま気にしないし、うん、こうなんて言うんだろう、これといったなんか、うん、なんか、まあ、ないですね。よくほらファッションとか、ああ、なんか若いでしょ。なんかそこに行くでしょ。いや服もあんまり興味ないですよね。まあ興味なくはないんですけど、うん、まあなんかあんまセンスねえなって言われるんで。え、あとほらこうヘアスタイルとか。ああ。なんかこうリク、あの広瀬リクくんとかにもこうなんか伸ばしてみたらって言われて、あ、じゃあ伸ばしてみるかみたいな感じで、結構こうこだわりはないです。あ、これ車も乗ってるでしょ。あ、はい、車もこだわりなかったの。あ、いや車はやっぱこうやっぱ夢を与えなきゃいけないもうソメイからもうあの車乗りたいって思った。まあまあ、乗りたいっていう車あったんですけど、うん、まあ、サッカー選手じゃなかったら全然日本車でもいいかなあれね、ほらやっぱ子供たちに夢を与えるっていう意味で今の車乗ってるんですけど、なんでおじさんが全て、ま、なんかうまく丸めてるんですか本当にこう、まあ、今おじさんまとめてますけど、はい、周りの人がうまくまとめてくれて。あ、そうですね。なんか物とか服は、うん、あの早川、うんうんうん、早くんが結構知ってるので、うん、あのこれどうって聞いて一回早くに連絡して聞いて、うん、いやこれ違うんじゃないって言って言われてから、うん、あ、じゃあ買わなくていいかってなるんで、まあそういうこういろんな人に、そうです、はい、いろんなアドバイスでまとめられて、はい、やっぱいらねえかってなって、で今のソムリエ付きがいると、はい、いるって感じです。わかりました、はい、じゃあそういうまとめで、そうですね、いいですか、はい、あとこれ第3位、はい、実はインドア派ですっていう、これも本当です。これは本当ですね。これはあんま外に出るのが好きじゃなくて、うん、運転するのも好きじゃないんですよ本当はちょっと待ってこうなんて言うんだろう、部屋で映画見たりとか、うん、YouTube 見たりとかっていうのがやっぱ好き。おお、はい、まあ、映画は何なんかあるの、こだわりとか。結構サスペンス系が好きです。お、はい、なんか刑事ドラマとか、こうなんか何かを解決していくのが好きなんですよね、はい、そうなのね、はい、でそういう刑事ものの、まあ、映画を見てる、はい、そうですね。だから多分変わってるって言われるんですよねじゃあ次いきますよ、はい、第2位ね、上下関係あまり気にしないタイプっていうことですか。
まあ、こうそうめんの話を聞く前にこれを見ていただきたいと思います。逆になんか常本とかそこら辺がすごい、舐め腐ってるなってあこの前の天気見た時とか見ました。まずイクマが僕に対してあの後ろからドロップキックしてて、その後に、うん、なんか染めの男が触発されて、うん、俺に普通にあのポイントでケツ蹴ってきてて、腰かな蹴ってきてて、でその後イクマが思いっきりなんか3発ぐらい蹴ってきて、うんうん、俺舐められてるわと思って、うん、もうあれ、はい、結構ほら得点した後ってみんなこうガッと、あそうですね、はい、もうそれでもう行っちゃえ、そうですね、もうどさくさに紛れて、はい、でもゆうたくんも、うん、その瞬間分かってなかったんですよ、うん、動画見返したら、うん、こう負けてんじゃねえか、うん、言われて、あれ俺そんな蹴ったっけなみたいな。あと先輩だと他によく喋る先輩とかいます？喋る、ああそれこそ早くん、早くんとか喋るし、りくとくんとかも喋るし、うん、まあ、こうきくん、ゆうまくん、あじゃあ結構いろんな先輩と喋る、先輩と仲良く、はい、そうですしてもらってる、まあ、仲良くしてもらってますあといろいろでしょ、アドバイスとかも、あそうですね、プライベートとか、はい、まあ、そういうところで、はい、まあ、時間もね、こうなくなって第一位に行きたいと思います。第一位、一番のストレス解消は寝ることです。これはまあ、寝るのは好きですね。うん、で、まあ、練習が終わって、うん、まあ、午後とか結構暇な時は、うん、まあ、基本こう、まあ、例えば2時とかに寝て、はい、で俺アラームかけないんですよ基本、うん、もう自然なんで自然に寝て、で大体、まあ、夕飯前6時ぐらいまで寝ちゃうんですよ、うん、それは普通に自然で起きるの？あ、もう自然になんか起きちゃうんですよ、うん、あ寝たなと思ったら6時とか、うん、6時前とかで、うんうん、でなんか寝ちゃうとやっぱ夜って寝れなくなっちゃうもんじゃないです か。そうですよ。でも自分の場合結構 寝れちゃうんですよ。じゃあご飯食べて、はい、風呂入って、うんうん、でゆっくりして、うん、それで、まあ、11時とかには寝ちゃうんですよ。こう去年のフリークスのインタビューで7時10分に起きて朝食をとってもう一度寝るのがルーティーンって答えてますけど、それはどうなんですか？それはもうなくなっちゃいました。その1年目はしてたんですよ、うんうんうん、しその飯食った後にもう一回寝るっていうのがなんか気持ちよくて気持ちよかったのね。はい、なんかすんごいいいんですよね。じゃあでも今は？今はもうしてないです。でもしっかり、起きてご飯食べて、そこから練習、一日の生活が始まる、はい、そういう感じです。じゃあ少しずつちょっと変えてきた。はい、変えてますね。っていうことです。わかりました、はい、まあ、というわけで、まあ、前半はもう寝る子は育つ、まあ、染野選手の素顔にこう迫りましたが、番組の後半はサッカーの話をたっぷりと伺っていきたいと思います。楽しみに。リクシルプレゼンツアントラーズリポートプレイヤーズエディション、ここからはサッカーの話をたっぷりと聞いていきたいと思いますが、まあ、ソメといえばもう高校のね、もう名門中の名門、福島の尚志高校で、まあ、僕はもう高2から知ってましたし、まあ、注目されて、まあ、世代別の日本代表にも選ばれるほどの選手なんですけど、まあ、実はね、こう悔しい思いもたくさんしてるっていうことなんです。してきてる中で、まあ、例えば、ね、筑波の、はい、まあ、ジュニアユースからユースに上がれなかった時っていうのはどんなことを考えてました？ユースに上がるっていうよりかは、うん、高校行きたかったっていうのが本音なんで、うん、まあ、高校の方が活躍した時にこういろんなところからオファー来るかなっていう気持ちもあったの で、うん、であとはまあ高校生っていうか、こうなんていうの、高体連っていうのを体験してみたかった、うん、高体連サッカーね、そうです、はい、っていうのがあって、うん、どうでした実際、まあ、尚志高校行って、はい、まあ、高体連のサッカーを、まあ、肌で感じて、いや、やっぱレベルは違うなと思いましたね。こうなんていうんだろうな、フィジカルとか、うん、でも、まあ、できなくはないなっていうのを感じて、
1年その高校1年生から、まあ、トップチームに入らせてもらってたので、うん、まあ、なんていうの、自信っていうかそういうところはありましたね。じゃあほんでこう本当の意味でプロを意識したのは高校時代。はい、そうです。いつぐらいですか高校に。でも中学まではずっとボランチでやってて、高校からフォワードになったんで、その最初はそのどういう感じでどういうポジションっていうか、こうどういうプレーすればいいのかみたいな分かんなかったんですけど、まあなんかこういろんな人を見ながらやってて、まあ本当にこう本当にプロを目指そうと思ったのは高校2年生の冬。じゃ あのそのコンバートしたのされたの中村監督のアドバイスも。はい、そこはもう1年生から。1年生からそこでアドバイスされて、じゃあ、あんまりこう、なんですか、んっていうのなかったですか。いや、まあ、こう最初はトップ下気味っていうか、うんうん、こう2列、こう 1.5 っていうタイプだったところをやってたんですけど、うん、なんかいつの間にかこうセンターフォワードになってて、うん、で、なんかまあ特にアドバイスももらわず、うん、なんかやってたって感じなんですそういう時、あのね、はい、少子高校でね。そうです、はい。じゃあほらやっぱり3年の時、はい、選手権ほら怪我で出れなかったじゃないですか、はい、その時やっぱり悔しかったですか。そうですね、悔しかったです。それじゃあ染め的には出たかった、はい、あ、出たかったです。でもあれですか、やっぱり中村監督はそこは判断。いや、もう自分で判断しました。あ、もう、はい、無理だなっていう。そうですね、無理だなって。まあやっぱりでも、まあ、少子高校、まあ、3年間で染め的に何を一番学びました。中村監督からは、うん、まあ応援される選手であり続けろみたいに言われてて、こうどんなにピッチ内が良くてもピッチ外が良くなかったらダメだし、やっぱり応援してくれる人、サポーターとかファンとかがいる中で、やっぱり応援してくれる人、あり続ける人じゃないとやっぱり生き残っていけないだろうしっていうところはずっと言われてました。まあ、ここからはアントラーズ加入後の話を聞きたいと思います。というわけで最初のテーマはこちらになりました。まあ、最初のテーマなんですけど、まあ、監督の求めるプレーに対応していくということなんですけど、まあ、加入してから3人、まあ、ソメから見ていろんなこう監督、まあ、ザーゴ監督いて、まあ、相馬監督いて、まあ、レネさんがいるんですけど、そのこう監督のそれぞれの違いっていうのはどんなところにあると思います。まあ、ザーゴさんは結構、まあ、なんてなるな、サッカーがまずそもそもこうパスで回して後ろからつなぎながらこうゴールを攻めていくっていう感じで、まあ、正直自分に合ってたなっていう感じはあって、うん、まあ、自分もやっぱりこうつなぎながら最終的にゴールを取るっていうのをイメージしているので、まあ、そこは合ってたし、でも逆にこう相馬さんこうとかレネとかになってくると、こうやっぱり、うん、守備が求められてくるし走らなきゃいけないしってなると、まあ、自分もそこがやっぱ課題ってずっと言ってるので、うん、そこは意識しながらやってるんですけど、うん、まあ、順応するっていうのはやっぱ、うん、難しいのかなって。レネ監督もスプリントとか、はい、ね、インテンシティとかそういうとこすごくこう大事にしてると思うんですけど、その部分はどうですか。あ、まあ、結構変わりましたね自分の中でも。こうスプリントするようになったし、うん、こうなんて言うんだろう、球際とか戦うところは結構自分の中で、で去年よりかは今年は全然変わったかなと思います。そこはやっぱり相当レネさんはこだわりは、はい、しそこをすることで、まあ、評価もしてくれるので、うん、そこはもうチーム全体としても意識しているところかなと。今が一番難しいこう時期というか、まあ、そういう、こう過ごしていると思うんです。どうですか。はい、まあ、やっぱりこう、まあ、監督に
が求めてるプレーもしなくちゃいけないんですけど、うん、やっぱりフォワードのやっぱ争いがやっぱ今すごくて、うん、やっぱエベラードもいて綾瀬くんもいて、うん、ユーマくんもいるで中でやっぱり大変っちゃ大変なんですけど、結局フォワードって結果を残してなんぼなんで、うん、やっぱ点を取って、まあ、認めてもらわなくちゃいけないと思うので、こう、まあ、自分はこう出場機会っていうのがやっぱ少ないんで、まあ、守備とかで頑張りつつ、うん、こう点を取るっていうところを意識すれば、まあ、試合のなんて言うんだろう、こう出場時間っていうのが増えてくるのかなっていうふうに思います。まあ、そろそろ時間になってきたので最後のテーマに行きたいと思います。最後のテーマは何を武器に、まあ、ポジションをつかむかということなんですけど、ソメ自身は一番のストロングポイントっていうのはどんなとこだと思います？まあ、シュートあんま言いたくないんですけど、うん、こう言っていいの大丈夫？あ、はい、ユーマくんとちょっと結構ユーマくんとプレースタイルがちょっと似てるなっていう、あ、なんかこう落ちたりとかして、うん、もうちょっと嫌なんですけど、本当はユーマくんとなんかこうあれなの嫌なんですけど、うん、まあ、正直ちょっと勉強してるっていうか、うん、こう見てるは言います、うん、まあ、でもそこをね、その2人を超えていかないといけないですし、はい、まあ、上田選手とあの一緒にシュートれちゃったりこういう、まあ、はい、からもね、いろいろとアドバイスとかね、こう受けてると思いますし、はい、あとなんかの試合でほらこう染めが外して、でそのこぼれをユーマが仕留めて、はい、ちょっとこうなんかこう葉っぱかけられたみたいな感じも、刺激はやっぱり受けてます、その2人からは。まあ、刺激ってまあちょっとうざいですけどね正直それは どういうところに、まあ、なんかこうパス出してくんねえとか、こうなんかお前にはパス出したくねえみたいな、うん、俺もちょっと蹴ってやりたいんですけどね、うん、なんかそれはやっぱりじゃない、よりね、特にこうユーマとかはすごく なんだろう期待してるんじゃない、なのかな、なんかそう見えるけどね、いろいろ試合中のそういうほら、そう、なんか持ってやれよみたいな、俺に対するちょっとあれあれ、まあ、なんかその愛が、まあ、おじさん的にはあると思うんですけど、はい、まあ、でもそのぐらいやっぱりレベルは2人高いです。そうですね、高い。まあ、ソメが考えるね、後半変えるんですけど、理想のフォワード像っていうのはどんなイメージありますか？あ、まあ、ボールに関わりながらで、関わサイドとかやっぱボランチとかとこうパス交換しながら結局ゴール前に入っていく、うん、っていうところは本当になんていうんだろう、こうフォワード像っていうか、こう結局ゴール前に行って点取るっていうのは自分の中でのフォワードかなって思います。あとこれをちょっと聞きたかったんですけど、あの郷さん、はい、親郷監督の、はい、まあ、U21 こうさっきもね、こうソメカ言ってくれましたけど、まあ、結果3位かな、アジア選手権ね、はい、結果出しましたけど、やっぱり相当そのパリっていうその世代っていうのは意識してますか？意識してるし、うん、まあ見てますね、試合もこう代表の試合は、うん、まああん中に入ってくのは、うん、やっぱりまず試合出なきゃいけないし、うん、鹿島で、うん、でもう本当にあと少しなんで、結構長いように見えて短いんで、うん、やっぱりこうなんて言うんだろう、余裕を持ちすぎたら絶対、うん、置いてかれるし、うん、って考えた時にやっぱり自分も、まあ、焦りすぎも良くないんですけど、うん、こう結果残して代表に選ばれ続けなきゃいけないのかなって思います。まあ、セロン君ね、こう染めも言ったけど結果をね、はい、出さなきゃいけないですし、まあ、ゴールっていう結果をもう出さなきゃいけないということで、はい、突然ね、短い時間ですけど、はい、チャンスをしっかりと決めたじゃないですか、はい、どうですか、本音がもっとやれるっていう自信はあります？そうですね、うん、
まあありますね。まあでも、もう少しチャンスは欲しいっていう。まあ、もう少し時間が欲しいかな。でもまあね、やっぱりこう超える壁は高い、はい、と思いますけど、はい、まあね、これからね、やっぱ夏の連戦も続くじゃないですか、はい、こう厳しい暑さが、はい、こう続くんで、絶対チャンスは来ると思いますので、いつ出てもいいように、はい、こう毎日の練習をね、いかに充実してマイペースもね、はい、大事ですよ、はい、マイペースもね、マイペースなんですか、ね、ま、マイペースっていうか自分のほら、あ、そうそう、自分のこだわりのね、はい、こうね、大事、それも大事、はい、それも大事ですけど、やっぱりよりなんか、はい、貪欲に、はい、ね、こうプレーはしてもらいたいと思いますので、はい、あのおじさんは本当にこう期待してますので、はい、これからも頑張ってください。はい、ありがとうございます。お願いしますね。はい、頑張ります。聞かせてください。はい、よろしく。はい、はい、というわけで、リクシルプレゼンツアントラーズリポートクリアゼーション、今回のゲストは染野月選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。